食欲を刺激するピリ辛テイストでこれから迎える夏を乗り切りましょう。タコキムチをご紹介します。材料はご覧の通りです。では作り方です。まずゆでタコは角切りにします。玉ねぎはみじん切りにします。小ネギは小口切りにしておきましょう。ボウルにゆでタコ、玉ねぎを入れ、焼肉のタレと蜂蜜を加えて揉み込み、味を染み込ませておきましょう。サラダ油を熱したフライパンに入れ、玉ねぎがしんなりとするまで炒めます。キムチと小ネギを加えてさっと炒め合わせましょう。お酒のあてにぴったりの食が進む一品です。ぜひお試しください。